尻がすごい。動画じゃあ回してくれる？あ、トイレ。いいですね。トイレも綺麗だね。お、なんだこれ。綺麗なトイレですね。なんかいたのかな。上手じゃないですか。すごいね。大根のかつらむき、そしてゴールドマウンテン。大根いつもどうやって切ってたっけ？いちょう切り。これだな。いちょう切りはさ、豚汁だよね。半付きだね。半月。半月っていうのそれ。半月切り。半月切り。なんか一個飛び出てるけど入れちゃいます？はい。そうやって噛みくんだ。違うよ。違うんかい。たまたまかい。そう。目がねあるからね、こっちの方が剥きやすいな。